駅構内や車内で不審物または危険な行為等を発見されましたら係員までお知らせください。またテキストでテキストでは5番愛国東高駅が発車した閉まるドアにご注意ください。
車は必ずしてご通行ください。黄色い乗り物の中に荷物や自転車などを置いたり、その場に立ち止まられないようご理解とご協力をお願いいたします。列車をご利用いただきたいが、マスクの着用をはじめ、席エチケットに対する取り組み、列車内における会話や座席を回転させての対面でのご利用について控えていただくなど、周囲のお客様にご配慮いただきますようお願いいたします。